無様なものだな。お主が頼みとする義兄弟はどこにいる？お主の味方は？わかったろう。絆など何の役にも立たぬ。それでも私は信じる、兄弟を。兄貴！炎症！てめえ、ふざけたことしやがって！皆絆に縛られて滅ぶがいい！運長、生きとく。私に構わず逃げよう。なんということだ。俺たちは死ぬまで一緒だろうがよ。兄者を置いて逃げるのか。志はあれど力のなかった私は生まれし時は違えども死す時は同じ。運長、益徳とそうちぎり、ようやく世に出る機会を得た。奮闘むなしく私は多くを失い、命さえ落としかけた。なれど失意の底でも最後まで失わなかったのは仲間を信じる心。信じる心に応えてくれたそなた、そしてこれからも増えゆく絆のために、私は再び前へ進もう。おらぬ。炎症は妖魔の軍で全土を従えようとしておる。そういや、関東の空が変だったな。ありゃ炎症の仕業か。
この暴挙を止められるのはそなたしかおらぬ。この場は我らに任せて曹操殿の元へ戻られよ。炎章の野望を全力で打ち砕かねば。